今回はですね、赤招きゴールドのボスコン、 A ボタンの攻撃を永久に連発できるというレッドジェイと全く同じスキルの装備品を使ってですね、バスターズをやっていきたいなと思います。で、使う妖怪に関してはこれ、歌舞伎ロイド。歌舞伎ロイドはね、タンク妖怪のくせにして遠距離攻撃ができるんですね。まあゴルニャンとかロボニャンたちもできるけど、このロケットパンチが結構破壊力があるんですけど、ただ連発ができないので、ここにボスコンをね装備させて A ボタンを連発、ロケットパンチを連発していきたいなと思います。じゃあやっていきましょうか。ちょっと今回はマルチやらないです。一人で極モード、それもねこれいってみようかなと思うんだけど、ロボニャン3000、ちょっとねロボニャン3000とか28号とかちょっと苦手なんだけど、ちょっとやっていこうか。で、持ち物、一応今回オーラ使ってます。なんで、これ使っていきましょうか。調理器の札、あとはパワーアップできるやつはなさそうか。あ、これも持っていこうかな。発電神トラップね、ロボニャン3000は結構あのぴょんぴょん跳ね回るんで、さあこれでいこう。一応あれですね、おじいちゃんと、おじいちゃんっていうのは花坂じいと、あとなんだ、新おば、この2匹を入れたのはね、さすがにちょっと厳しいかな、ヒーラー2体いないと厳しいかなと思ったんでちょっと入れてみたんだけど、これちょっと今回負けちゃうかもしれない。でもよし、ちょっと今使っていこう。はいはい、かかった。まず渾身の一撃どんだけ入るかやってみようか。おお、3860ぐらい入った。やべ、ちょっとロケットパンチも結構強いな、700ぐらい来てるぞ。おお、あ、いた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 、やべ、まあ、調理器の札使ってますけど一発で700だね。あー、やっちまった、俺何やってんだよ、やっちまった俺これが嫌いなんだよな、ロボニャン3000、やだ、やめて、怖すぎる。多分今死んじゃったからさ、調理器の札切れちゃったよね。あ、それでも574出るな、結構攻撃力があるね。しかも A ボタン連発できるし、あ、ロボ F が来た、ロボ F、 ちょっと吹っ飛ばそう、ロボ F、 おっしゃ。あの、さっきのロボ F はですね、一応雑魚キャラみたいな扱いになってんだけど、あいつら結構攻撃力あるから、あいつら残してるとねちょっと死んでしまうことがあるんで、いや、よっしゃ。いやー、ちょっと A ボタン連打できるのは相当便利だな、これ。あ、誰か死んじゃった、やばい、花咲かじいか、一番死んじゃいけないやつなんだけど、あれ、さあちょっと助けよう。おっしゃ、逃げて逃げて、みんな、いやー、怖っ、怖すぎる。痛い、ベーゴも来た、ちょっと一人だと止めることができない。あーって、やべ、ベーゴマやばい、ベーゴマ、危ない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 、いや死んだ、ちょっと変えよう。さあ、今あのエンマ大王はグレート化してるんで、あ、変える、変えるか、ちょ、変、チェンジ、チェンジ、違う、ババアじゃない、ババアじゃない、よし来た、壁切ろ、いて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 、決まった。あれ、まだ、あれ、倒したと思ったんだけど、うん、歌舞伎ロイド強い、素の状態で500入るんだね。もうこれでもう十分なんじゃないかな、強さ的には。さあ出るか。いやー、ただね、ただだ、ロボニャン3000はぴょんぴょん飛び回るんで、あんま A ボタン連打できなかったよね、動き回るから。ちょ、ボス変えるか。さっきロボニャン3000を倒してオーラがついてんで、次こっち行きましょうか。キャプテンサンダー、
さあやっていくか。こいつもぴょんぴょん動き回るんだよな、実は。まずは強力の札を使って注目、あ、武神の術使うの忘れてた。お、700超えてんね。746755。やべえな、カブキロイドね、強いんだよね。遠距離攻撃できるから。いや、近づかなくていいっていうのは相当楽だな、これは。で、このロケットパンチのね、飛距離も結構あるし。あ、追いかけていくんだね、あれ。一度ロックオンして発射したロケットパンチは敵のことを追いかけていくんだね。あおっ、すごい角度で今追いかけていったけど。さあ、ちょっと必殺技溜まってるけど、次で使うか。よし、やっつけた。正直こっからはね、結構苦労すると思うけど、ちょっとやべやべ、ちょっと時間消えがった。逃げる。ちょっと逃げよう。ちょっとお札使うか。どこ行った、こっちか。ん、やっぱあの攻撃力800ぐらい入ってんね。776とか。おお、いやー、やっぱそうだ。ちょっと苦戦するな。さっきおばあちゃんやられちゃったな。あともうちょい。ああ、来た。それ来たか。いや、しかし一人でやってるにしては結構削るの早いんじゃないかな。逃げて。ああ、やっぱ、まあ、やられちゃった。助けて。こっち向くな。よし、助けた。とは言ってもまだ結構ヒットポイント残してんな、キャプテンサンダー。あー、おじいちゃんやられた。おじいちゃんはダメ、死んじゃ。どこ行った。うわ、戻ってきやがった。あいつ、よし。ちょっと渾身の一撃一発やりたかったけどね。渾身の一撃はね、こんなに動きが速いやつにはあんま決まんないんだよな。さあ出るか。僕ね、ちょっと間違ったことを前回やったかもしんないけど、ブリー隊長が渾身の一撃できるんですね、これで。ブリー元帥、あ、ブリー隊長じゃない、ブリー元帥か。で、ブリー元帥とても力が強いので、ブリー元帥が最強かなと思ったんですけど、カブキロイドこれができるんですよ、ステータスアップ。なんでもしかしたらカブキロイドの方がダメージいくかもしんないな、この渾身の一撃。さあ出るか。はい、ということで今回はですね、カブキロイドに A ボタンが連発できる赤招きゴールドのコーンをつけてビッグボス2体と戦ってみました。カブキロイドはですね、別に赤招きゴールドのボスコンつけなくても相当強いんで、だけどあんまみんな使ってる人いないから使ってみてください。あ、ランク上がりましたね。なかなかランク99になんないけど、これでようやく85か。てか俺何時間やってんだろう。多分時間としても400時間は超えてると思うけどな。お、お宝、418時間だね。まあ自分の中では結構やってる方だと思うんだけどね。はい、ということでご視聴ありがとうございました。